タグミだ。皆さんこんにちは、ビーレジェンド染田です。皆さんこんにちは、ビーレジェンド管理用紙の布目です。前回北斗の拳のね、こうフレーバー当てをしてこうプレゼントするっていう企画でね、動画を上げさせてもらったんですけど、動画をよく見るとね、モザイクが外れて名前がねちょっと見えちゃってたっていう。結構正解がコメント欄に殺到してたみたいで、これじゃねちょっとやっぱりこうゲームとして面白くないっていうことで、ちょっともう一度ね皆さんに申し訳ないんですけど、仕切り直しをさせていただければなと思っております。すいません、誠に申し訳ございません。はい、でもしかしたらもうあれですよね、名前がちょっとバレちゃってるかもしれないんで、ここはフェアに行くためにですね、やっぱゲームとして面白く、ね、はい、ないと思うんで、ちゃんと皆さんに同じ条件で、お答えいただくために、もうフレーバー名は公表いたします。あ、しちゃうんすか。お、いいですか。開発者の布目さん、いいんですか。ネーミング開発者の布目さん、そうなんで、私が考えた名前、はい、では発表します。改めまして、フレーバー名はですね、明日への種もみ風味になります。種もみじゃー、種もみじゃそうです、ね、ミスミのじいさんですねの、命がけで守った種もみ、やっぱりね、北斗の拳の食べ物って言ったらね、いろいろ出てくるかと思うんですが、まあ、ちょっとね、世紀末なんでね、少ないじゃないですか、もともとその中でいいかなって思ったのが、私は種もみだったので、これをフレーバー名として、採用に、なりました。そこでですね、皆さんに、当てていただきたいのは、味ですね。味で、何味にしたか。なるほど。というのを当てていただこうと思います。その味を当ててくださったお客様に、2名様にこちらの種もみ風味と1キロと、こちらのね、シェーカーですね。こっちが既製品の方で、こっちがプロトタイプですよね。非売品の、はい、ものになるので、もともと2名様にですね、このセット、2組の方にね、プレゼントしようと思ったんですけれども、ちょっと申し訳なかったのでですね、もう1名、今回は追加させていただいて3名の方に、プレゼントしたいと思います。ただちょっとこちらのシェーカーがですね、2名なので、もう1名は、1キロの、プロテインだけを、プレゼントさせていただきます。なるほど、なるほど。いいですか。大丈夫ですよ。はい、はい、じゃあ染谷さんの権限でプレゼントさせていただきます。はい、この明日への種もみ風味への何かちょっと思いみたいなのを、はい、聞かせていただいていいですかね。はい、はい、やっぱり北斗の拳ってすごく、放送自体は、テレビでもやってましたし、漫画自体も結構ね、前だと思うんですけれども、それにもかかわらず今でも人気がすごいじゃないですか。確かにね。で、今でもこの知ってる方多いですし、この人気ってやっぱりすごいと思うんですよ。うん、で、私も一番好きな漫画が、今でも変わらず北斗の拳なんですよ。昔からもずっと一番好きな漫画が北斗の拳で、なので今回の、皆さんがその買えるようになりましたら商品ね、選んでいただくときにホームページ見ていただくかと思うんですけれども、そちらの、文章もですね、最初私が、叩き台は書かせていただいておりますので、LP ページですね。そうです、もう思いを込めて、すごい
演出がある演技ページなんで、はい、ぜひ、ね、かっこよくなってるんですよ。 それも見ていただければとね、はい、思います。そちらをそうですね楽しみにしていただければと思いますし、最近ねいろんなコラボ商品が出てたかと思うんですけれども、うん、もう私はずっと北斗の拳とコラボしてくれないかなってずっと思ってたので、もうやっとその念願が叶って、なるほど、こんなかっこいいパッケージに仕上がって、そうそう、ね、感無量です、ね、でも今までね、例えばストリートファイターで波動拳風味で、うんうん、こうどんな味か、うん、カメハメハでこうどんな味だったか、うん、で今回のアッセイの種もみ風味で一体どんな味が来るのかって、そうですね、ちょっと予想していただければね、うん、楽しいんじゃないかと思いますんで、うん、ぜひご予想していただいてコメント欄の方へ記載していただければと思います。はい、今日より明日なんじゃ、今日より明日です、はい、うん、久しぶりに人間に会った気がするだいぶこれね、あの初期で出てくるね。で応募の期間なんですけれども、この動画が上がってる今の時間から日曜日の26日ですね26日の23時59分までの書き込みをしていただければ、キャンペーン参加っていう形になりますんでね、その期間に書き込んでいただければと思います。で発表はまたこちらね動画の方でご紹介いたしますんで、ぜひチャンネル登録の方もいただけたらなと思いますモザイクかけるのに失敗してるディレクターよろしいですかはい、どういたしましたらね、今日の動画がね良かったっていう方はグッドボタン、チャンネル登録の方よろしくお願いいたします。それではまた次の動画で会いましょう。さよなら。